悲しみの向こう、片柳宏。6月17日。愛に動かされて。話すなら自分のためではなく相手のために話す。歌うなら自分のためではなく相手のために歌う。演じるなら自分のためではなく相手のために演じる。何事も虚栄心や利己心ではなく愛に動かされてすることができますように。